との責任の重さを理解していない人や、責任から逃れようとする人もいます。年を取ったり病気になると、それまで大きな喜びをもたらしてくれていたペットを簡単に捨ててしまったりします。若い夫婦が元気で美しい猫を飼い始めました。二人は愛らしいこの子猫をポリーと名付けました。しかし数年後、二人は外国に引っ越すことになりました。引っ越し先では一から生活を築き直す必要があり、猫を連れていく余裕はありませんでした。そして夫婦は決断しました。猫のポリーを安楽死させるため、動物病院へ連れて行ったのです。なぜそこに連れてこられたかをポリーが理解できたとしたら、逃げ出したかもしれません。その動物病院で働く獣医師は、飼い主に裏切られたポリーの悲しい物語を SNS に書き綴りました。そして彼はポリーの安楽死を断固拒否しました。この決定の理由を次のように説明します。私はこのクソ飼い主の二人を動物病院から追い出して、もう二度と動物は飼うなと言ってやりました。実は夫婦が病院に来てポリーを安楽死させてほしいと申し出た時、獣医師は彼らの言葉を信じかけました。二人は困った様子で言いました。ポリーは高齢で、もうほとんど歩くこともできません。私たちは外国に引っ越さなければなりません。こんな状態ではとても無理ですよね。獣医師は注射器に薬品を詰めながらポリーを眺めました。しかしポリーのお腹が不自然に大きいことが気になりました。超音波検査の結果、ポリーが妊娠していることが分かりました。お腹の中ではすでに猫の形をした3匹の胎児が動いています。そして獣医師は飼い主たちに向かって怒鳴りました。おそらく飼い主たちはポリーが妊娠していることに気づいていたのでしょう。それで引っ越しを言い訳にして一気に4匹を殺してしまおうと思ったのです。ポリーは動物保護施設に移され、そこで無事に出産しました。3匹の子猫は皆元気に生まれました。毎年何千匹もの捨て猫や迷い猫が動物保護施設に収容されています。施設に入るとそうした動物たちは新しい善良な飼い主が現れるのを待ちますが、これは決して簡単なことではありません。もしペットを飼いたいと思ったら、時間をかけてしっかりと考えてください。おもちゃなら遊び飽きたら捨てて新しいものを買うこともできるでしょう。しかし動物はそうではありません。私たちと同じ命です。さて皆さん、今回はここまでです。ぜひコメントに感想をお書きください。いつもご覧いただきありがとうございます。ではまた次回お会いしましょう。